なんと、1羽になってる。6羽いたのにね。お父さんお母さん心配でつきっきりだね。元気いっぱいだね、この子。ポリポリできる？上手だね。動きはもう立派にカモさんですね。こんにちは。ちびちゃん。かわいい。お母さんにぴったり。離れちゃダメだよ。また移動するね。気をつけてね。元気でね。